皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画は世界中で広がりつつある食糧危機の問題について情報をシェアしていこうと思います。このチャンネルでは頻繁に取り上げるテーマなのですが、最近あまり見かけなくなりましたが、かつての動画のコメント欄には食糧危機など起きるわけがない、嘘を言うなくらいの書き込みが見られたことがありました。今の日本では欲しいものがあれば24時間いつでも手に入れることができる生活が当たり前になっているので、日本人に危機感がないという状況は仕方のないことでもあると思います。しかし世界情勢は刻一刻と深刻になっていることは多くの方がご存知のことだと思いますが、今回はその日本が破滅に向かうシナリオが疑惑の多い環境ビジネスによって引き起こされる可能性があることについて話していこうと思っています。動画の最後の方で紹介するその対策方法は実にシンプルで、多くの日本人が騙され搾取されてきた構造を破壊することにも役に立つと思います。もう騙され続けることに終止符を打ちましょう。ぜひ最後までご視聴ください。このチャンネルでは自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。また YouTube では配信できませんが、皆さんの身を守るために重要な情報はメディアブルで配信しておりますので、そちらもご覧いただければと思います。さて、食糧危機というのは結果として私たちが飢えと直面するということになるわけですが、そうなるまでの過程というのは幾通りものシナリオが存在しており、このチャンネルでもかなりの数の動画を配信してきました。ところが国連機関である食糧農業機関 FAO のデータによりますと、少し前のデータになりますが、過去50年間にわたって世界の食糧事情は悪くなっているとは言えないということが分かっています。どういうことかと言いますと、その調査結果からは、過去45年で世界人口は30億人から65億人にまで増えて 2.1 倍になったわけですが、農業関係の技術革新などによって食料生産量では 2.6 倍ぐらいに伸びているといいます。しかし世界から飢餓がなくなったという事実はないどころか、直近3年間で高止まりしている状況になっています。事実として2023年に飢餓に直面した人は最大約7億5700万人で、これは世界では11人に1人、アフリカでは5人に1人に相当するのだそうです。日本においてもアフリカで起きている飢餓とはレベルが違うかもしれませんが、日本の子どもの6人に1人が1日3食を食べられず、コロナ禍前は6014カ所だった民間の子ども食堂が2023年には9131カ所に増えました。食べたいものがあるのに経済的理由で食べられないというのも食糧危機の一つの形ではないかと思います。しかし考えてみれば、アフリカでの国々では悲惨な状況に陥っている大多数の国民がいる中で、ある一定の階級以上の人たちには食糧危機が起きていないわけですから、程度の差こそあれ日本で起きている子どもの生活困窮と同じと言えるかもしれません。結局押さえておかなければならないポイントは、増え続ける世界人口に対しての食料生産力で、理屈上は食料は満たされていますが、アンバランスが生じているというのが現実であり、その原因は明らかであるにもかかわらず、問題は一向に解決されるめどがないというところだと思います。つまり食糧危機が起きている原因の一つは政治的な要因で起きているのです。実際はもっと根深いところに原因があるわけで、金儲けのためだとかいうのは単なる表面上に起きていることでしかありません。政治的な原因というのは、その背後にはろくでもない輩たちの存在は否定できないわけですが、そこを受け入れることができる人が日本においてはあまりに少ないことが原因の一つなのか、結果として今現在の日本が窮地に追い込まれることになっているのではないでしょうか。ところが世界に目を向けると、ろくでもない輩たちの正体は白日の下にさらされ始めており、多くの人たちが自分たちは騙されてきたことに気がつき始めてきたようです。それが顕著になっているのがアメリカにおける大統領選に向けたメディアの動きや GAFA による暴露が出始めたことに現れてきたのかもしれません。その話は脱線してしまうのでまたの機会に譲るとします。今回特に取り上げたいと思うのは、食糧危機と環境ビジネスの欺瞞の関係なのですが、皆さんはバイオマス燃料って聞いたことがあるでしょうか。知らない方のためにざっくりと概要を説明しますと、バイオマス燃料とは動植物から生まれた生物資源バイオマスで作る燃料のことです。化石燃料と同様にバイオマス燃料を燃焼させることで発電したり、車やジェット機の燃料に代替することが可能な夢のような燃料となります。もちろん燃焼すれば二酸化炭素が発生しますが、
植物由来の場合にはその過程で大気中の二酸化炭素を吸収して酸素を作り出しているという特徴があり、その上でその植物から得た燃料で二酸化炭素を放出しても行ってこい、つまり差し引きゼロのカーボンニュートラルということが実現するというわけです。しかし当然デメリットも存在し、それは従来型の燃料と比べた場合の製造コストが高いということが言われています。このバイオマス燃料の中でも特にトウモロコシやサトウキビを原料としたバイオマス燃料について非常に興味深い記事がありましたので紹介します。工学博士である川島博之先生の投稿から食糧危機と環境ビジネスの現実が伺い知れると私は思いました。その記事の中でスターン報告というものが紹介されていました。それは2006年10月にイギリス政府のために経済学者ニコラス・スターンによって発表された地球温暖化、気候変動に関する報告書なのですが、その報告書では地球温暖化の対策による損得、その方法や行うべき時期、目標などに対して経済学的な評価を行っているそうです。このスターン報告によって EU などでは多大な影響を受けていると見られています。その影響力は EV 自動車の異常なまでの普及キャンペーンに見られるわけですが、結局今現在どうなっているかというと、市場はすっかり EV 自動車離れになりつつあります。EU というのはご存知の通り、昔ヨーロッパ諸国と呼んでいた国々が一つの共同体のような形をとっています。このチャンネルではろくでもない輩たちと表現している勢力のことに触れる機会が多いのですが、 EU こそ彼らが望む世界支配の雛形といえるものであり、その実態は3カ国の主権を奪うだけでなく元々の国を滅ぼしていくという可能性があります。非常に曖昧な表現になっていますが、本音を汲み取っていただきたいと思います。EV 自動車や太陽光発電の普及キャンペーンは国連機関や世界経済フォーラムなどが主導して大々的に世界中を巻き込んで展開されてきているわけですが、今その欺瞞に満ちた理論がどんどん崩壊し始めています。それは前の動画でも触れましたが、自然エネルギーを促進するために釧路湿原の自然を破壊し太陽光パネルを敷き詰めるという暴挙に出ていますし、森林伐採をして太陽光パネルを設置し土砂崩れを引き起こし人命を奪ったりすることや生態系の破壊を起こしています。結局地球環境キャンペーンはグローバル企業の金儲けシステムであったとも言えますし、国民から多くの財産を搾取するビジネスモデルだったわけです。バイオマス燃料がなかなか普及しない原因の一つが製造コストの高さにあるわけですから、先日の川島先生の計算はあくまでも数字遊び的な要素があるものの、製造コストに革命が起き環境に優しいということでガソリンを使用不可にしてバイオマス燃料に置き換えるなんていう話になったらとんでもないことが起きます。数字遊びとは言いつつも、現実として EU は2022年10月ですから、ついこの前には2035年までにガソリンを使用した車の販売を禁止すると発表していました。これらの衝撃は世界中を駆け巡り、車好きの人、特にエンジン音に魅せられた人たちには失望が走りました。ところがご存知の通り EV 自動車は使えないということがはっきりして、2023年3月にはその方針を撤回しています。こうして改めて振り返るとあっという間の出来事でした。私の試見ですが、これと同じことが太陽光発電にも起きると思います。非常時などに自然エネルギーを利用できるというのは大きなメリットであることは間違いありませんが、一度発火したらなかなか消火できないというデメリットを抱えたまま、東京都では新築物件に太陽光パネルの設置が義務化されるわけですが、超過密人口の東京でそんなことするというのはどうなのでしょうか。さらに自然破壊してギガソーラーパネルを設置することの矛盾は間違いなく破綻する計画だと思います。ですからバイオマスエネルギーがガソリン燃料にとって変わるという方針が推進されるという可能性がないとは言えないので、先ほども言ったように世界人口に対して食料生産は十分足りているという計算も狂ってくる可能性が出てきます。御用学者以外のまともな有識者の忠告を無視して爆心されたら取り返しのつかない状況になるわけで、その根拠を紹介します。ハンガーフリーワールドによりますと、2022年の世界の穀物生産量は約27億トンです。川島先生が記事を書いた2007年は約23億トンだったそうですから、やはり農業の生産効率は上がっているようです。川島先生の記事では、23億トンの穀物を全てバイオマスエネルギーにすると、8億キロリットルのエタノールが抽出できるのだそうです。これに対して当時使用されている原油は35億トンで、その他のエネルギーを合わせると100億トンになります。1キロリットルを1トンとして計算すると、全穀物収穫をバイオマスエネルギーに回しても現状の 8% 程度しか生産できないことになります。
バイオマスをエネルギーとして使うには太陽光発電同様に決して効率が高いとは言えず、バイオマスエネルギーにおいては膨大な穀物量が要求されるのです。しかし穀物は人間や家畜の食料になるわけですから、全てをバイオマスエネルギー生産に回すことなど現実的ではないものの、どれくらい過激に道を誤るかによって食料危機は起きる可能性があるというわけです。これらの懸念事項はすでに実績があるだけに全く馬鹿げた話でもないということが重要だと思います。今回取り上げたような事例というのはバイオマスエネルギーが悪いのではありませんし、太陽光発電が悪いのでもありません。やはり重要なのは調和であり、利益最優先の話ではないということなのでしょう。岸田首相による今後の日本における増税スケジュールなどを見ると、このままいけば国民の半数以上が激しい家計負担を強いられてしまいますが、これらを阻止することと世界的に展開されている環境ビジネスの欺瞞を阻止するための対策は共通しています。それは庶民が目を覚ますことです。目を覚ますといっても海外で見られるような暴力などによって現政権を打倒するのではなく、国民一人一人が今の世界や日本で起きていることの異常さに気がつくことだと思います。いつも言っていることですが、圧倒的大多数の庶民がそこに気がつくだけで何が変わるかというと、政治が変わります。政治家が自分の保身だけで庶民のための政治活動をしなかったら次の当選はないという危機感を持てば、国会中に居眠りすることもなければ、会議中に中国に向かう飛行機の機内食をチェックすることなどできなくなるはずです。今現在のような日本になったのは、政治家や官僚の腐敗だけが問題ではなく、やはり私たち庶民の意識の欠如があったからかもしれません。いかがだったでしょうか。先日メディアブルという言論の自由が保障されているプラットフォームへの動画投稿を始めたというご案内をさせていただきましたが、何も気にせずコンテンツを作ることができることがいかに素晴らしいかを実感しています。最近の AI は話のニュアンスまで理解できていると思われますから、こちら側も言葉遣いなどに細心の注意を払うしかありません。人間なら普通にできる察するということはまだ AI では難しいかもしれませんので、その人間特有の能力に期待しながら動画を作成しています。世界規模で行われている環境詐欺は、一部の大企業がその利益を享受しているだけで自分には関係ないと思ったら大間違いです。ろくでもない輩たちが計画していることというのは、恐怖からの支配を実行してきたという歴史を知ることで、それが彼らの常套手段だと理解できます。その恐怖は飢えや経済危機、戦争などによって引き起こされますが、全て同時進行で私たちに迫ってきています。今回の動画によって環境ビジネスの欺瞞が食料危機まで誘発してくるという可能性の一つを理解できることにお役に立てればと思います。いつも言い続けていることですが、これから先の世界はさらに混乱していくことが予想されます。金融セクターの危機の兆候も現れ始めているようですから、水や食料、日用品の備蓄はせっせと積み重ねていくことを強くお勧めします。ろくでもない輩たちというのは、科学の進歩を人類のために使用するのではなく、自らの野望のために使っていますので、自然災害に見せかけた災害も起こることも考えられます。共にこの難しい時代を生き延びていきましょう。備えあれば憂いなしです。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、コメント欄へのご意見、ご感想の書き込みもいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。